はいどうもファンネルです。アストロニア続きをやっていきます。では今回、まだ行ってない惑星ですね、名前が忘れましたがアトロクス、はい、こちら行ってみたいと思いますんで、今回の動画でなるべくねこの惑星をに基地を建設して、まあ基地を建設というか、まあ一番の目標はここでしか取れないヘリウムかな、ヘリウムガスを採取していきたいと思います。だよな、メタンじゃねえよな、ヘリウムメタンで多分ヘリウムだったかな。ヘリウムがないと実は最後の資源資材である、ナノカーボン繊維じゃねえな、ナノカーボン合金ができないんですよ。はい、そうですね、ヘリウムと、チタン合金鋼鉄が必要なので、ヘリウムがないとできないので、こちらがあるともういよいよねすげえアイテムとかも作れますんで、ではでは最後の惑星行ってみたいと思いますんで、いろいろね、まあまた説明多くて申し訳ありませんが、もうシャトルに重要なもんは積んであります。まああっち行ってから言えばいいんだけど、とりあえず必要な大気凝縮装置も積んで、かつなんだっけ、まあちっこいのもいろいろ積んで、シャトル発着場もあるんで、まあ着いてすぐぐらいに拠点、シャトル発着場の場所を決めて発着場を置いて、あとそっか、シェルターも作れるように素材は持っております。じゃあまあ行ってみましょう。ヒドラジももうがっつり作ってあるんで、さあ飛んでいきます。前回はね変な衛星というかに行って、アイテムとかを収めてきました。こちらですね、この未知の人工衛星ね、まあ最終目標ですんで、そちらを目指して頑張っていきますんで、私が行きたい一番むずいとこはこっから行けんのかな、グレイショーじゃなくてアトローなんたらなんだけど、確かに近かったんだよなあれ、場所的に。あ、これだ、これですね、後方射線の惑星。え、大丈夫なんそれ、行ってみましょう。いるだけで体蝕まれて、まあでも宇宙服って放射線も一応防ぐようになってんだよね、なってねえんだか、まあ、この時代のはなってんだろう、アストロニア時代は。いや、降りれっとこ少な、まず一箇所でしょ。ちょっと待ってね、あの謎の施設が近くにあるとこがいいんだけど、そんな都合のいいとこねえんだろうな、この辺は。謎の施設、あ、近くにあるな、こっちにすっか、ちょっと危ねえかもしんないけど、ここ、あれ、行けない、あ、雲があって、これもしかして降りれない、あ、行けるわ、これ光化学スモック的なあれじゃないの、大丈夫、降りてすぐ敵みたいなのいるの嫌だぜ。意外と開けてていい場所だ。なんかやべえのいない、あれ、え、あれ敵かいなんだろうあれ、ビーム撃ってきそうだけど怖えーなー。で、これなんだよ、この山みてえな。ちょっと待ってね、このタケノコみたいなのって消えるかな、掘ると。消えてくれりゃいいんだけど、あ、消えそうだな。一回消して、ちょっと待ってね、邪魔なやつを消して、シャトル発着場を作って、で、その高さに合わせちゃえばいいんで、じゃあ待ってね。発着場をまず、よいしょ。適当に置きますね。敵の罠っぽいのねえよな。大丈夫だよな。一回開封して、まだ一回目の開封なんで大丈夫なんで、屋根さえあれば、達成ですね。これでまた発電機というかあれがゲットできるんで、でも斜めになっちゃうか、下手にあれだと。綺麗に平らな場所ってでもないんだよね。この辺平らになるかな。ちょっと待ってね。今私酸素大丈夫？酸素来てんのかなこれ。まったいら、なるべくまったいらにして、まあ、こんだけ土地あるから適当に
後で整地できるんで、ちょっと待ってね、酸素ゲージ見よう。大丈夫だな。整地整地整地、いいよいいよ。ちょっと見えづれえな。もうちょっとこの辺削っておきますね。よし、でちょっと浮いてるのを削って、 OK で、シャトル発着場をこの辺に置いて、ちょっと埋もれてっけど大丈夫かな。ちょっと待ってね。よし、酸素を供給して、向きどうしようかな。この向きでいいか。よし、じゃあ回復します。でこれができると、あれ、あ、そっか、シェルターか、あの地面ができるの。しまった、ミスったなさあ、とりあえず発着場はこれでオープンしましたんで、じゃあシェルターの場所を確保したいと思います。ちょっと待ってね、埋め立て埋め立て。次に大事なのがシェルターなので、発着場近すぎるのがあれだな。もちろん遠くに建てればよかったかな。どんどん坂になってない？大丈夫？よし、これで、ちょっと待ってね、モコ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 。まあ今回の動画の目標はね、ここをこうやって基地をある程度できて、かつなんだっけ、メタンじゃなくてヘリウムか、ヘリウムを取るとこまではやりたいんで、さあこれで、じゃあシェルターを作っていきたいんだけど、シェルターを作る前に大型プリンターが必要で、で電気も必要なんだよね。大型プラットフォームを、まあとりあえずの場所に設置していきましょう。はい、ミスりました。この辺にじゃあ一回大型プリンターじゃない、プラットフォームセッティングして、セッティングして、よいしょ、でプリンターをオープン。逆にしねえと、も作ったもの落ちそうだな。ちょっと待ってね、こうね。で電力が今足りないから、電力関係は実はこちらに積んでおるので、こっちじゃなかったな。まあ、あの炭素が必要なんだけど、これを、あ、しまった。展開してしまったな。折りたたんで、ちょっと待ってね。この中に全部ありますんで、まあ、まずは、ここの惑星は電気も光も結構薄いらしいので、まあ、中型バッテリーを、ちょっと待って、中型バッテリーをここにセット。として開いて、あれ、中型プラットフォームは持ってきてねえんだよな、多分。あ、やべ、酸素なくなるな。中型発電機、ちょっと待ってね。そっか、一回発電機で酸素回復して、ごめんね。発電機、発電機、ソーラーパネル、なんかソーラーパネルいけそうだけどね。あ、中型プラットフォームあるじゃん。中型プラットフォームをここに、ちょっと待ってね、セッティングしまして、開封で、ここにバッテリー置くか。発電機だ、ごめん、また背中に背中に入れまくっておりますが、で開封して、あれ、開封失敗した。よし、でケーブルをつないで、で炭素4つもあるんで、ちょっと待ってね、炭素は OK で、ここにぶち込んで、とりあえずバッテリーいっぱいになるまで待って、かつ待ってね、これなんだ、酸素タンクか。そっか、あ、しまった、酸素供給が。でこれはまた、そっか、バッテリーもう一個背中に背負ってたのか。開封して、あっち側に乗っけとくか、こっちね。よいしょ。でじゃあ素材取っていきましょう。プラスチック、プラスチック、シリコン、シリコンで、これで
シェルターを作ります。まあ発電機でなんとかなるでしょう。シェルターさえできちゃえばとりあえず電気と酸素の問題は OK になるはずなので、シェルターどこに設置するかだな。すでにこのなんだ建物というかあれが斜めになってる気がするが発電機 OK。 発電機ってもう一個持ってたんだっけかな。あ、もう一個あるわ。発電機、プラットフォームもあるからでもいいよね、とりあえず一つで。とりあえず一つで、とりあえず発電機の炭素がなくなったらもう一個仕込んで、ゆっくりですね、地道に頑張ってください。私は酸素が切れるから気をつけながら進めたいと思います。もうちょいで炭素なくなるね。でもまあバッテリーも回復しちゃうかな。手前側は意外とここにいると酸素切れないのはなんでなんか繋がってんのかな。でちょっと待ってね、セッティング、奥のやつのバッテリーももう回復させちゃいましょうね。あ、私背中のこれが最初に消費されてんだ、あの酸素タンク前回つけてたやつなんだけど、プシュー、まあ、酸素タンク2つもあればね余裕ですよ。それにしても電力が少ないからなのかシェルターできるの遅いね。今のうちにちょっと整地しとくか。こっちの方ある程度ね、ちょっと斜めになっちゃってからもう後々直さないといけないんだけど、とりあえず落ちるのだけは避けたいから下に。よし、何の音、ああ自分の酸素か。シェルターできるのを待って、ここ一応まあソーラーパネルととかもあるんで一回待ってね。じゃあプラットフォームをもう一個オープンにして、多分ああちょうどできたわ、ごめんじゃあこれ、あでもここで開封しちゃうとあれか、どこにシェルターを置くか、実はシェルターを置くとこは重要なので、でもこの辺だよな、この辺にして、向きを入り口をこっちにしたいから OK 開封します。でシェルターは足場ができるはずなんで、さあ起動しました。はい、足場ちょっと膨らみましたね、ちょっと浮いちゃったな。さあシェルター完成しました。これで待って一回発電機止めて、じゃあプリンターはとりあえず大型はいいかな。これで一回置いといて、今度は土砂分離機を使おうと思います。土砂分離、これでコンパウンドが先の方がいいか、どうすかな、ちょっと待ってね、一回開封して、よし、これをちょっと逆にして、でちょっと置きたいものがあるんで、発電機ちゃんを一回外して、これをこっちに置いて、持ってきた実は土砂をたっぷり詰めているこちらキャニスターがあるので、いやほんと手際いいね、これもう時間はあっという間過ぎていくが、でこれを置いてこちらを起動すると、あれ出力を有効にして、あそっか、これがねえからダメなんだ、これをちゃんとつけてあげないと、これで自動でね供給されて OK。 じゃあまずコンパウンドを作ります。まあ樹脂でもいいんだけど先に、でその間にちょっとこの辺をちょっとオープンにして、ちょっと待ってね、これはじゃあこっちの方に今度置きますか。ちょっとあんまり上の方に行かないで、プリンターが邪魔なんだな。
プリンターを落ちないところにちょっと置いて、よいしょ。でこれは回転させておいて、プラグを挿して、どうしよう、発電機にしとくか。結局あれだろうな、ソーラーパネルとかは意味をなさないと思うんでね。コンパウンド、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 コンパウンド。あれ、今コンパウンドってでも使うんか。とりあえずまた床直置きにしたいと思います。床直置きにして、もしかしてあれか、シェルターにつないどくと電力ある程度回復するのかな。よいしょ。こいつをシェルターにつなげていいけど、シェルターまでつなぐあれがねえな。ちょっと待ってね、1個起こったコンパウンド、これ取れないんだけど、これをなんでここにくっついちゃってんだろうな、このコンパウンド。よし、でよいしょ。で、コンパウンド、コンパウンド、これでまた供給されるでしょ。で今度は樹脂を作ります。樹脂、よし。今のところまあテザーを作るのにはコンパウンドが必要なので、一応1個テザー作っちゃうか。待ってね、小型発電機は大丈夫だからテザー、よし。でバッテリーがどんどんなくなってくから、あれ、炭素とかどこ行った？炭素とかの、あれ、ごめんね、あれ埋もれちゃった、もしかして。あれ、私置いといたよね、あの炭素とあれ、この辺にあったっけ。あれ消えたな、どこ行った。あと炭素3つぐらいあったはずなんだけど、え待ってね、下見てないよね。あ、しまった、どっか行っちゃったな。あの中型の多分この辺にあったと思うんだけど、ちょっと掘ってみる。待ってね、掘っても出てこねえよな、多分どっかに消えちゃったんだろうなあららららら、ら参ったな。まあいいや、結構炭素も生命線だったんだけどなコンパウンドできました。あ、そうだ、ごめん、コンパウンドできましたじゃなくて、あの樹脂できましたんで、まずはコンパウンドで一番ちっちゃいプリンターを作んないといけないんだけど、あれ樹脂じゃないよね。さあ、小型プリンター、小型プリンター、どこだどこだ、あった、これを作って、で待ってね、樹脂できたから、待って、こちらはここに一回置いて、どうすかな、重い重い、ちょっと重いね。で小型プリンターは実は別に、なんだっけ、その辺に置いても作れるんで、電力さえあれば。よいしょ、ちょっと位置が悪い。よいしょ、これでここにつなげちゃうか。よいしょ、すげえとこで作っちゃうけど、これで樹脂2つか1つで多分今度中型プリンターができると思うんで、コンパウンドだったかな、あ、コンパウンドだ、コンパウンド2つで中型プリンターを作って、でそっか、この土砂分離もちょっと一回外して、まあ、重要なのは中型プリンターになってくるんで、で中型プリンターあれば大型のプラットフォームとかができるので、また背中にくっつけちゃいましたが、こちらに置いて、まあ後で位置はちょっと整えますのでね。 OK、 これで大型プラットフォーム B、 樹脂3つ必要と。樹脂あっという間なくなんな。待ってね、これをゲットして、調べるプラットフォーム B、
さあ電力が足りるのか。こいつでうまいことつなぐか。待ってね、ここに置いて、いやでも届かねえだろうな。あれどこ行った。ちょっと待ってね、下手に動いて落ちたくはねえんだけど、こっからで、ちょっと待ってよ、もうちょっと、あ外れちゃうな、外れ、でも届くでしょ、届いて、ここもつないで、一応どっちでも行くか、こっちにつなぐ、よし。これで拠点からも電力供給されんじゃねえのかな、こいつらに。で、どうせなので、ちょっと待ってね、ここのミッションログで、この QTRTG っていうのが、もらえるやつを押して、よし。これがあると、実は電力ができるので、これどうすかね、拠点にくっつけっか。それとも、いやでも拠点だろうな、拠点の電力を強くして、これでバッテリーって回復、あ、やっぱしていくね、多少。拠点からの電力だけで。で、しまった、大型プラットフォームができたから、どこに置こう今度は。なるべくつないでいきたいから、あしまった、浮いちゃう。で待て待て、ね、ここをじゃあ整地していくか。酸素がつながってる間に整地して、ちょっと待ってくださいね、ちょっといろいろ忙しいよ。ガツンガツン音してるけど、まあすいませんけど、まずはとりあえずの状態でどんどん作っていきますんでね。大気凝縮装置をくっつけられるようにしたいんで、オーガニックができたか今。これ邪魔だな、このあ消えてく、よし。でちょっと開封、よし、そっちじゃない、こっちを持って、適当に置いて、ちょっと適当すぎたな、待ってね、これをよいしょ。でケーブルをつなぎます、よいしょ。でケーブルつないで、どうしようかな、土砂分離機置いてもいいんだが、もうあれか、大気凝縮装置をこれだよね多分、置いちゃうか。さあこれでよいしょ、大気凝縮装置をこっち向いてる、逆のような気がするけど、あこっちだ、大丈夫だ。発電機くっつけてみっか。あ待てよ、発電機も消えたか、あのソーラーどこ行っちゃったんだろう、あの炭素とかくっつけてた中型、キャニスターだっけかな、キャニスターじゃねえな、あのストレージに、ソーラーバッテリーと風力発電、あ違う、ソーラーパネルと風力発電機がくっついてて、あと炭素残り3つぐらいあったはずなんだけど、それ全部吹っ飛んだな。作戦が見事におじゃんになりましたけど、ではもう一個待ってね、ちょっと大型プラットフォームだけ作っちゃいます。圧倒的にじゃあ電力不足だな、一回自分の島に戻るか、その方がいいかもしれないな、多分大気ヘリウムまあできなくもないんだけど。で待ってね、一回バイトだけのやつは押しちゃって、これもバイトだけ、屋根さえあれば、これ2つももらえるんだな、 QTRTG 核心に迫れ押しちゃいます。でもう一機これ来るから、もう一機拠点にくっつけちゃうぜ。これ多分つなげばつなぐだけ電力強化されるんで、でもちろんあの電力値はあの供給電力 1US って書いてありますね。 U の単位が分かんないけど、 S は多分1秒間あたりだから、1秒間あたりに1電力が多分回復して、で消費電力もなんかでは見れるのかな。とりあえずこれもここにくっつけちゃいます。あ回復力それなりに早いね。
で、プラットフォームをさらにこちらに置いて、つなげ方がなんかあれだな。みんな手をつないで輪になりましょうみたいなつなぎ方になっちゃってますけど、これで土砂分離機を今度はこちらにセッティングして OK で、これ取って樹脂、まあ待って、樹脂取る必要はねえのか。オーガニックもあるけど、オーガニックもいいで、これをよいしょこっちに置いて、あら？よいしょ。向きが良くない。掴んで、逆ですね。こちら向きに置いて、OK。これで土砂分離機も使えるようになったと。で、バッテリー溜まったよね。では、欲しいヘリウム。いや、25巻じゃなかなかできねえな、これ。ここでしか取れないけど、かなり電力も使わせられんな、これ。ちょっと厳しいかな。電力、もう一個私の背中に背負ってるやつくっつけちまうか、どっかに。底上げしねえとダメだな。よいしょ。最悪、あと二つ、実は、なんだっけ、これ。QTRTG だっけ、もらえるんで、ここで使っちゃってもいいんだけど、いや、でもそんなことする人もねえな。電力頑張れ。とりあえず1個はできそう。もうちょいで。酸素、違う、オーガニック作って小型発電機、めちゃくちゃくっつけるっていうのも手なんだけどな。とりあえず今ヘリウム1個できてるんで、せめて5個分できてから帰りたいから、いいか、出し惜しみしねえでくっつけちまうか。ちょっと待ってね。出し惜しみする意味がねえから、じゃあこれ、ゲットしちゃいましょう。よいしょ。すげえ、2つ。いや、さすがにこの2つつなげば、まあそれでも多分電力は足りないけどね、あのヘリウム作るのに。でもよ、だいぶ楽になるんじゃねえかなと。音が変わったな。音が変わりました。どうなる？あ、もうバッテリーねえわ。バッテリーねえけど、多分こいつらだけでなんとか賄ってる。時間はかかるね。じゃあこの間に探索と言いたいけど、探索なんかしてたらきっとやられんだろうな。これオーガニックだよね。オーガニックは集められそうだね。意外とオーガニックはあるんだ。あ、でもなかなか量が足りねえな。電気も足りねえし。いや、時間かかるなぁ。いや、とりあえずもういいか。ヘリウム3つぐらい溜まったらこれ取っちゃいますか。で、まあ、自分の惑星に戻って、ヘリウムによってできればナノカーボンがあると、そうだ、待ってね。作りたいのが、どれだっけ？多分中型プリンターだったかな。これ、RTG。実は、これは QTRTG なんですけど、まあ発電量、供給電量 1US なんだけど、今見てもらったやつって、4US なんで、4倍の力があるんだよね。だから、これを作りたいと。で、これにはナノカーボン合金が必要で、ナノカーボン合金を作るにはヘリウムが必要と。ちょっと待ってね、これ、アンロックしますね。なので、じゃあ1個あれ作ってここに設置しようね。RTG っていうのを作って。ちょっと最後の灯火を使います。いやー、もったいねえな。炭素どっか行っちまったしな。
あんな消え方あるかよっていう感じね。このシェルターを作ったことによって。もうちょいでできますよ。で、できたらこれ回収して、シルバーに戻ります。動画時間もいい感じになりましたね。よし、OK。じゃあ回収。で、これは、止めときましょう。OK。止めましたんで、止めて、実は私、こいつは1個自分用に背負っておきたいんで、じゃあロケット使ってシルバー戻ります。全部アイテム取ったよね。実はこれもまあ大型ストレージなんだけどね。さあ、ではもうあっちであれか、なんだっけ、溶鉱炉とか作ってまた持ってくればいいんで、まあ多分それは動画外になるねごめんなさいだけど、とりあえずここの惑星の危険度は全然、近場にいればね、そんな危険じゃないってことは分かったんで、まあ、次回の動画でできればあれかな、惑星、ここの、なんだっけ、謎の施設行って起動できればして、コアまで掘り進めるとかやりたいんだけど、まあ、とりあえず、シルバーに戻ろう。こんな危ねえ星にいたくねえ。さあ、シルバーは意外と多分近いところに、これシルバーかい？あ、これだ。ヒドラジンもだいぶ使わせられてますね。じゃあこっからシルバーに戻ったらちょっとこうお料理タイムじゃないけど、資源制作の時間が待ってますんで、待ってね、発着場。多分ナノカーボン合金作るまでちょっと手順がかなりめんどくさいんで、資源は揃ってるはずなので、よし、到着。降ります。さてさてさて。では、必要なものを確かめていきましょう。いらないものは置いておきます。しまった、テザーあっちに置いてくればよかったな。で、じゃあ、ヘリウムをここに置いて、まあ、ナノカーボン繊維、鋼鉄とチタン合金。まずは、じゃあ、チタン合金作りますか。チタン合金はチタン、グラフェン、窒素だね。で、じゃあ、グラフェンは、グラフェンは、ヒドラジン、ヒドラジンと黒鉛か。ヒドラジンと黒鉛。黒鉛はこれで、で、ヒドラジンはアホほど実はあるので、アホほどあるっつっても、1回で1個消費しちゃうんだね、きっと。それは当たり前だけどね。ごめんなさいね。じゃあグラフェン、あそこの最後の惑星、さっき言ったところもこれぐらいの施設にしたいね。中型バッテリーもいっぱい置いて、よし、できました。お料理完成です。グラフェンゲットんで、じゃあ次鋼鉄ですね。違う、グラフェンができたから鋼鉄じゃねえな、待ってね。グラフェンができて、チタン合金はグラフェンとチタンで、チタンはかなりたくさんありますんで、どれだったかな、これ亜鉛、あっちか、チタン、これだ。まあ、いいか、下に落ちてるやつ持って、で、窒素は、窒素はここのあれか、島でもできるんだっけかな、なんかくっついてんな、これ。あ、窒素あるわ、1個。まあいいや、もうすでにこれここにセットしてありますんで、じゃあこれで、チタン合金。まだかな、まだかな。ちょっと時間かかるんでね、お待ちください。はい、完了。んで、チタン合金取りましたんで、なんだっけ、鋼鉄は鉄炭素アルゴン。これは簡単だね。鉄、外しちまったや。待ってね。まあ、ケーブル、これ、つなげる意味はないんだけどね。鉄、炭素、アルゴンつった？一応、もう全種類の機体は、ここにセットしてあるんで、多分大丈夫。あ、アルゴンくっついてねえな。あれ？アルゴンは、あった。アルゴン。とりあえず、持っときゃできんだろう。
自動で多分くっつけてくれるはずだから。オッケー、押すよ。ちょ、見えねえな。なってるよね。鋼鉄。5個までしかこれくっつかないんで、窒素、硫黄、水素、ヘリウム。で、上にアルゴンと。で、できました。鋼鉄。で、鋼鉄ができて、鋼鉄と、チタン合金と、ヘリウムでナノカーボンね、全部持ってるんで、じゃあ押しますよ。これでできる。さあ、ナノカーボンができます。これで一応ミッションログも、はい、複合の極地達成です。いやー、長い道のりだったな。で、RTG もできますね。リチウムと、リチウム、そっか、リチウムももうちょっと取ってきてな。作ってみましょうか、RTG。これですね。多分小型プリンターでできるので、RTG! 小型プリンターのものはすぐできんだよね。これはさすがに多分背中に背負えるレベルじゃないんだよね。なんせ4倍だからね、QTRTG の。はい、完成。まあ背中に背負って、まあ、あっちの惑星にくっつけておきますんでね、動画外で。で、ミッションログが達成したので、ちょっと確認だけして何がもらえるかね。マルチコア、違う、新しいやつか、これ。あ、違うわ。新しいやつというか、まあまあ、あったやつですね。さあ、アイテム、QTRTG がまたもらえて、中型バッテリーかけるに。ああ、これはあっちで開封したいね。複合の極地、ポータブル酸素供給器がなぜかできますが、これはこっちでもいいのかな。まあいいや。はい。ということで、じゃあ、いろいろできましたので、また私の方で動画外で、アトロニクスでいいんだっけ、あの惑星ね。開拓じゃねえな。基地強化しておきます。で、次回は、では、アトロの方を、探索して謎の施設の起動とか、できればコアまで掘り進めたいと思うんですが、どうなるかわからないので、まあまあまあ、次回お楽しみにしててください。はい。というわけで、じゃあ今回以上にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。またね。